にちは、まとめです。こんにちは、荒木です。ということで今回の動画はシティヘリテージ第7弾開発状況レポートというところでね、新潟のね工房にお邪魔させていただいて、職人さんに今開発中のラインナップ紹介させていただこうかなっていうコーナーになっております。で今ここにね映ってるのが今回の第7弾の現在の進捗というかラインナップ状態なんですけど、だいたい7割ぐらいはね完成してきたっていう感じですかね。そうですね、ここにあるものをここから修正入るし、空張り作るし、ここにないものもう3、4個ぐらいかな作っていただいていて、それをまたちょっと減らしてラインナップが完成っていう感じになるんで、まだちょっと時間かかるかなっていうところあるんですけど、先月公開した動画だと多分 1、2割ぐらいしかまだできてなかったので、結構一気にね、うまくいったなといった感触になっております。というところで早速いろいろインタビューしていこうかなと思うんですが、まず今回のリングの目玉になってくるこちらヴィンテージモチーフのリングからちょっと紹介させていただこうかなと思います。まずこのリングはヴィンテージのリングからインスパイアされて作ったリングで、現代的にアレンジしてメンズなのでちょっとボリューム感を出してますね。うん、そう、僕がヴィンテージの、ね、手に入れたジュエリーがあってお気に入りだったんですけど、それそもそもレディースだったっていうところと、結構ペラかったというか薄くて軽くてちょっとだけ、ね、裏をこう抜かれてたんで、そうチープな印象があったんですけど、それをねボリューム出して現代的なね感じで、しかも男性ライクにして作り直していただいたっていうリングで、今回の目玉ですね。これそうですね、インパクトがあって主役になるリングだと思います。うん、これもねもっと本当はがっつり紹介しようかなと思ってたんですけど、これ先月公開の動画でねしっかりともう紹介してるやつなんで、次行っちゃっていいですか。はい、ブレスレット行きましょうか。はい、やっぱり今回ラインナップ全体の目玉といったらこのブレスレットだと思うんで、このヘリテージブレスレットを紹介したいと思います。前回ヘリテージネックレス、うん、大変好評いただいたネックレスのブレスレットバージョンですね。ブレスレットバージョン、コマの大きさをブレスレット用に大きく調整してます。うんうん、同じように曲線の美しいブレスレットが完成したっていう感じです。これ留め具がちょっと難しくて、このデザインを何度もやり直したわけなんですけど、そうですね、これで完成ですね。最初はマンテルの仕様で、うん、ティーバーとリングですね、うん、の留め金具を使ってたんですけれども、それよりもこの流れるラインをやっぱり最後まで通したいっていうことで、同じモチーフのコマをこれも若干大きくして連なっているように見せる留め金具にしました。うん、全部同じにしか見えないんだけど実は止まるっていう、そうなんです。これがすごくいいなと思っていて、もう完璧な修正をしていただいて本当感謝です。ありがとうございます。実際つけるとこんな感じの見た目になっています。めちゃめちゃいいですよね。全部がつながっているように見えて留め金具がどこかわからないっていう仕様ですね。本当にわからない、すごい。実際はこれかな、ここが留め金具です。これが一定の角度だと取れるけども、実際つけてると絶対に取れないっていう風なね工夫された留め金具になっていて、もうわかんないんじゃないかな。そうですね、これ何度も修正して、うん、これとこれどっちがいいみたいな感じで選んでもらった感じですね。この留め金具のこの空いてるわけなんですけど、空いてる方を横横でいくか縦横でいくかとか、なんかちょっと細かい話とかって、実際にね、身につけて過ごしてみて、つけやすくて取れないもの、かつ何よりも見た目が綺麗になるものを今回作っていただきました。こんな感じのブレスレットになっています。次、多分まだ一度も見せたことがないギメルリング紹介いきたいと思います。はい、こちらのギメルリングなんですけれども、2連のリングですね。うんうんうん、これがギメルリングっていうのが、2本以上のリングを知恵の輪のようにピタッと重なる仕様で作ってるリングなんですよね。これはめちゃめちゃ面白いです。重なるとね一つになるんですよ。離れるとこういう感じですね。なんで重ねて一つにしてつけるのもちょっとね、ちょっと普通じゃそれでもなくなるんで、どうでしょうか。普通の一連に見える一連、ね、普通のね重ねるとフォーマルの一本のリングに見えるようになってますね。うん、でもここに線が入ってるのは可愛くて、これもめちゃめちゃいいですし、重ねないと普通の2連って言えばいいんですかね、のリングに見えるようになっていて、これ今ね両方シルバーカラーなんですけど、シルバーロードとかシルバーブラックでも作ろうと思っていて、そうするとよりこのね重ねたギメルのね良さっていうのがね分かりやすくなるんじゃないかなと思っています。ちなみにこれ今重なってるわけなんですけど、これを外して2連で見せるとどうなるかっていうと、こんな感じとかずらして着用すると、あの曲線の変化が見えるんで、これも面白い仕様になってますね。めちゃめちゃかっこいい、こっちで使いたいって人も多いんじゃないかなって思います。重なる時の号数よりも小さくなるんで、うん、より細い指で着用していただくのがおすすめです。なのでつける指も変えられるっていうねリングになっています。続きましてまたリングいきたいと思います。以前リリースした1連で重ねて4連で使えるよっておすすめのねリングがあったんですけど、今回それを曲線バージョンで使ったっていうのがこれになっています。これも重ねられるんですよ。ちょっとどういうことかわからないかもしれないんで、試しにちょっと僕やってみたいと思います。一つね、こういうウェーブ型、波打った型の、リングがあって、
例えばそれをまず入れます。でこっち X 型って言えばいいですかね、の波2つ重ねてつなげたリングになってますね。これをどんどん重ねていくと手元、指元がすごくこう華やかに綺麗にアレンジされていくっていう感じですね。でさらにこれで締めるとめっちゃ良くないですか。これもまた他のカラーも作っていて、ブラックだったりローズだったり、あと表面に変化を入れたやつもやろうかなと思っているんで、結構これだけでねバリエーション楽しめるようになっています。でさらにこれをスカーフリングにもしようと思っていて、これのピンキーサイズをリリースしようと思ってます。スカーフにねこの3連って言えばいいんですかね、実質4連に見えるけど、でリングで締めるってのめちゃめちゃかっこいいですし、そのうちの1つだけをスカーフリングとして使って残りを3つをね残しとくっていうのもおすすめですし、そもそもこの X 型を2個使うっていうのも可愛くて、 X 型入れてこのシングルを入れて、シングル入れてまた最後 X 入れると超かっこよくなるんですよ。こういう風にねいろんな組み合わせが楽しめる進化版の曲線の1連リングっていうのをね今度リリースしようかなと思っています。 X シングル X だったり、うん、シングルシングル、うん、XX いろんなバリエーションがあるんですけども、うん、その組み合わせを毎日こう楽しんでつけてもらうっていうのがこのリングの良さですね、うん、良さで一つだけ違う指につけるとかもありですし、本当ね皆さんのねジュエリーのコーディネートに応じて使い分けていただければなと思っています。続きましてリングのラスト、この C 型かつハート型のリングなんですけど、これは結構作るとき明確な意図がありまして、今回のメインとなるリング、こちらのリングに合うリング作りたいっていうところからスタートしたアイテムで、こっちも同じくヴィンテージの僕が使ってるリングをモチーフにして作っていただいたアイテムです。形状としてはシグネットリングなんですけれども、その陰面をハートそして C にどっちでも見えるようなデザインに落とし込んで作っています、うん、これもつけてみましょうか。これは本当どこにもないデザインですよね。ただありそうでないデザインなんで、うん、すごく面白いと思います。でちょっと太さを出してもらって、こっちのリングと、相性いいようにバランス取れるようにしてもらってると。でもあくまでこの2つで合わせるとこっちがサブ的な役割で、これ単体だとこれが主役となるようなリングの存在感で作ってもらってるシグネットリングです。次イヤーカフいきましょうか。コーマルのイヤーカフからいきたいんですけど、こっちですね、この2つコーマルのイヤーカフ、これはですねイヤーカフデビューの人に向けてシンプルなイヤーカフもう一回作りたいなっていうところでお願いして制作していただいたアイテムです。まずはじめに無地のコーマル、一番つけやすいモチーフということで考案しました。それに伴ってライン入りの筋が入ってるデザインのコーマルのイヤーカフも一緒に重ねてつけてもらったりとか、うん、アレンジできるように提案していきたいと思います。この無地の方は本当イヤーカフデビューの人におすすめなんですけど、このライン入りの方はもう何個か持ってるよって人にすごくおすすめしたいなと思っていて、今まで多分ねイヤーカフ持ってる人もこういったね表面にデザインが入ったものって持ってない人多いんじゃないかなと思いますっていうところでね、この2つ同時の提案をねしたいなと思って制作しています。でもう一つ今回イヤーカフありまして、こちらうちの代表作のシティリング形でイヤーカフを作ってもらいました。このちょっとくぼんでる感じとかが映像で伝わっていたら嬉しいんですが、もうまさにあのシティリングの形状ですよね。それをイヤーカフに落とし込んでもらっていて、ちょっと直線的なイメージのあるイヤーカフに仕上がっております。デザインが入ってるんで見る角度によってもちょっと変わってくるんで、その辺はあの見た目も面白くなっていると思います。実際につけるとこんな感じの見た目になっています。これでちょっと伝わってくれればなと思います。次今回もう一つの目玉ですね、カラビナシルバー950で作るカラビナ、めちゃめちゃ頑張って作っていただいてるんですが、ここからこれは結構大幅な修正が入るんで、まあもう忘れてもいいぐらい結構変わるんじゃないかなと思ってます。今ねチャーム付きのカラビナなんですけど、これちょっともうちょっと縦長にして流線的なデザインにして、チャームをなくしたらどうかっていうところで大幅変更入るんで、まあなんとなくそんなのが出るんだってぐらいの認識をしていただければいいんじゃないかなと思ってます。普通ねカラビナシルバーで作らないですよね。そうですね、かなり高額になっちゃう、めちゃめちゃ高くなるんで、分厚いし重さもあるんで、でカラビナって普通に考えたらそんな使わないじゃんって思うと思うんで、まあ普通売れないじゃないですか、高いと。なので出すところってまあないと思うんですけど、実際パンツのベルトループにつけたりとか、バッグのチャームにしたりとか、あとはねブルゾンとかコードとか何でもいいんですけど、ジップの引き手とかにつけるとめちゃめちゃ可愛くて、いろんな洋服いろんな小物をカスタマイズすることができるんで超いいんですよ実は。そこにハイエンドで最高なものを持っていきたいっていうところで今回ね制作しているんですけど、さすがに難しいですね。そうですね、難しい。ここまで来るのにもかなりアレンジをしてきたんですけれども、また修正で次うまくいくかどうか、すごくいいものを作
作りたいと思ってます、うん、これ完成するまで、第7弾やる気がないんで、リリースする気ないんで、下手したらめちゃめちゃ第7弾遅くなるかもしれないんですが、何度も何度も修正してもらって、いろんなパターン作ってもらって最高傑作生み出したいなと思っています。あとですね、これ実はずっと置いてる、これジュエリーのトレイですね。これを次回リリースしようと思っていて、これまでね、ジュエリーケース系って2個ねリリースしてきたんですけど、今回のテーマは全然違って、なるべく値段を抑えてでもめちゃかっこいいものを作ろうっていうところで、今回コストを意識して頑張ってます、まあ、やっぱりこういったジュエリー系って、つけてる時だけじゃなくて、つけてない時も楽しめるものだなと思っていて、インテリアの一部にもなりますし、単純に家帰ってきた時にテンション上がる、つける前選ぶのも選びやすいしテンション上げられるってところで、こういったジュエリー系のケースとかボックスって本当にね絶対必要なものだと個人的に思っていて、必要なものだけど買ったことない人ほとんどだと思うんですよ。でそのデビューでいきなり高額なものってなかなか行きにくいと思うんで、ちょっとコストを頑張って抑えて制作してるっていうアイテムになっています。今回がアクリルと木のトレイを重ねて使っているんですけれども、うん、これをアレンジで、そう、例えばこんな感じでずらして使っていただいて、こんな風にね、めっちゃいい、家をこうお店のディスプレイのように見せてもらえるんで、うん、すごくこうテンションも上がりますし、選びやすいっていうのもあると思いますね。あとはこれちょっとずらすとかもありで、例えばなんですけど、さっきこうやって綺麗に乗ってたと思うんですけど、ちょっとずらして置いておくとかもかっこいいと思います。見せ方次第でいろいろできるっていうのも面白いと思います。あとこれ一つ購入すると、まあ、この二つついてきて完成するわけなんですけど、さらにもう一個追加して、スペース増やしていくっていうのもすごくありだなって思っていて、拡張できるっていうのもね、このアイテムの強みなんじゃないかなと思います。で、あと今回ヘリテージじゃないんですけど、メガネのね、サンプル、ようやく見せれる段階まで来たんで、もうめちゃめちゃヴィンテージの作りにしているカラグラスになっていて、セルロイドっていうほんと昔のね、素材を使っているんですけど、この素材使って作ってるところってのはもうまずないんじゃないかなと思います。この発色、この素材感の良さ、半端じゃないんで、ほんと期待しててほしいです。で、その素材を使って超分厚く、ほんとヴィンテージのね、アイウェアのように作っています。プラス、レンズもガラスになってるし、ほんと言うことない超ハイスペック、ハイエンドな仕様で、今ね、こういったカラーグラス制作進行中です。楽しみにね、こちらもね、お待ちいただけたらなと思います。で、こういったアイウェアとかね、購入するときも、このね、木の台とかもすごく相性いいんで、いろんな小物を置くのに、このトレイっていうのはね、役立ってくれるんじゃないかなと思っています。ちなみにメガネかけるとこんな感じになっているんで、ちょっとね、これも参考にしていただけたらなと思います。付け心地もめちゃめちゃいいですし、サバエさんなんでクオリティも間違いない一品です。ということで、今回今ねできているヘリテージの第7弾のラインナップの紹介こんな感じなんですけど、今回のラインナップの中でもやっぱり目玉となってくるこのヘリテージブレスレット、実際にね制作風景、まあめっちゃ大変なんですよね、これ作るの。もうめちゃめちゃ大変なんで、どれだけすごいことをしてくれてるのか、制作風景を収めたので、そちらをご覧ください。では第7弾に発売されますシルバーブレスレットの工程を一部お見せできればなというふうに思っております。これから作っていきます。駒を一つずつ研磨していきます。まずは弓地の部分を切っていきます。次は切った弓地の部分をヤスリがけをしていきます。
こんな感じにしていきます。じゃあ次、各部の稼働しやすくするために、焼きなましの工程に入りたいと思います。次は、各部をリューターを使って、磨いていきます。このように各部、一コマ一コマ丁寧に磨き上げていきます。次は先ほどリューターかけたものを今度バフがけというものを行っていきたいと思います。こんな感じで細部まで綺麗に磨き上げていきます。では先ほどバフがけを行ったものを洗浄していきたいと思います。
では先ほど綺麗にしたものを今度バレル掛けを行っていきます。細かな部分の内部の方もきれいにしていきます。では各コマを次はつないでいきたいと思います。感じで各部繋いでいきます。組み上げていくとこんな感じになります。では組み上げたブレスレットを、最後の磨きの工程に入っていきたいと思います。
では磨いたものをまた洗浄していきたいと思います。では最後、バレル掛けをまた行っていきたいと思います。では完成品になります。今回は動画ということで少し流れを沿うような形で、やらせていただいたんですけれども、実際の工程では、より、しっかりと研磨だったりとか、磨きの工程だったりっていうのも、一つ一つ丁寧に時間をかけてやっていきますので、大体ざっくり、1日に1本程度になるかと思うんですけれども、丹精に心込めて作っております。こちらですね、磨き上げたもの、最後ロジウムコーティングの方をかけて、お客様の元にお届けできればなというふうに思っておりますので、一本一本本当に丁寧に作っておりますので、楽しみにお待ちいただけたらありがたいなと思っております。ぜひよろしくお願いします。ということで、今回第7弾こんな感じのラインナップ、まあ 7,8 割なんですけど、お見せできたんじゃないかなと思っています。で、今回ね、やっぱね半端なく気合入ってるんで、リアルイベントも開催しようと思っているんで、その情報をちょっとお伝えさせていただきます。ヘリテージのコンセプトである世代を超えて受け継げるジュエリーを実際に手で触れてね、体感していただけるイベントです。お客さんが手に取って生の質感をね感じることで、クオリティの高さをぜひね体感してほしいです。当日は今回紹介したラインナップも含めて第7弾となる新作ジュエリーのラインナップを展示します。隣にいらっしゃる、ジュエリー職人のね荒木さんもご招待して、制作工程や一つ一つのジュエリーにかける思いを語らせていただきます。当日スタッフも在廊しますので、購入のお悩みの、ね、相談だったりコーディネートの相談なんかも可能になっています。日程は今7月6日を予定しています。第7弾このように進めております。7月のイベントまでに、全て完成させて皆さんにお見せできるように頑張りたいと思います。ぜひよろしくお願いします。多分9割いけるんじゃないかなと思ってるんですけど、10割完全に完成してるから自信がないところもあるので、まあそのあたりも含めてね、楽しみにお待ちいただけたらなと思います。ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。